お送りします。演奏します曲は君はロックを聴かない、春の日、今夜このまま、マリーゴールドの以上4曲です。またプログラム上では本日最後の曲となりますが、もしまだまだ聴きたいという方がおられましたら、コロナウイルス感染予防の観点から演奏終了後のアンコールという発声はお控えいただき、代わりに今日一番の大きな拍手をお願いいたします。皆さんの思いが伝わりましたら、音楽隊からのサプライズがあるかもしれませんね。さあ、それではプログラム上では最後の曲となっております。あいみょんメドレーです。本日はありがとうございました。
皆さんこんにちは。音楽隊の演奏をお楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます。アンコールの熱い拍手もありがとうございます。でアンコールとしまして、バリバリバリ、どっかで聞いたことありますかね。バリバリバリ、広島東洋カーブの今年のスローガンでございます。バリ熱く、バリ激しく、バリしつこく、戦って、優勝を目指して頑張ってほしいという願いを込めて演奏します。皆さん本日はありがとうございました。